皆さんこんにちは。皆さんさようなら。鵜呑みにすんな。登録者2万人突破記念フレゼン実況です。ラッキーテルです。ふふ、この日のためにマリカ使用をしたよ。霊夢だよ。だが霊夢の出番はない。マリサだぜ。ルールはこんなもんですかね。ザ、シンプルなルールで、視聴者の方々と対戦ですぞ。前動画で募集したもんね。集まってよかった。私出番ないの？耳大丈夫？脳の方だろ。私この日のためにマリカ使用したんだよ。それさっきも聞いたしないものはないから。2万人ってことで2人プレイで実況ってことにならないの？その発想は悪くないがそれでもないから。いやー。それにしても2万人ですか。ここまで長かったはずなのにあっという間に感じますね。そりゃこの動画の前々回に1万人記念出したしな。そっか。前々回に1万人記念の実況動画投稿して、次にスプラトゥーン2の実況を決行して、今回2万人記念の動画を実況するわけですね。今までにない最低な流れだな。コースはどれでもいいのでお任せにしましたが、どうなるでしょうか。ま、僕ならどのコースでも1位狙いますけどね。で、初めに安定のフラグ建築。どこになるかな。ちなみにどこがいいって言われたらミュージックステーションですかね。ミュージックパークな。逆に選ばれて欲しくないコースを挙げるなら純粋なスピード勝負になるエキサイトバイクかな。だからどうしたというのだ。記念日なだけあって構え向き。それでは今回のレースメンバーをご紹介。ヤルノーさん、パルスアニャスさん、コノシバさん、コンジュースさん、セブンスターさん、マンゴーさん、アラブルヒヨコさん、トモキさん、ハルさん、ゴードン食べたいさん。調子だ、志笑ってるけど。抹茶さん、以上がこのフレセンのメンバーです。最後抹茶さんで締めたがるのなんだよ。このフレセンにも抹茶さん、あとセブンスターさんもいるんだね。いや、本来なら抹茶さんたちとするはずではなかったんですよね。ん？どういうことだ。両つべの方で11人選抜したんですよ。うんうん、半数以上返信なかったんですよ。うんうん、それはないぜ。やっぱりそうだ、デカなっかたきも。そのためメンバーの半数は究極ツイッターで募集した方々で、対戦よろしくお願いします。切り替えがお早い。2年後は開始早々忙しいな。これ最初に食らっちゃったもらってるだろうね。くそ、いきなり再開とかシャレにならんよ。それにしょっぱな辛さをつけられると動画的に良くないってのもね。あ、セブンさん、実況者殺しかよ。このままではいけない。ここのアイテムでイカラク。毎回言ってるからって急に焼くつな。イカラク毎回だもんな。でもこれで前に追いつけるよ。へ、8位ってところか。ふうには使用後の結果を割り出し始めたぞ。右にいる同士が赤コーラ持ってますね。注意です。とは言っても同じグラウンドのジュニア同士、仮に前出ても打たないとは思いますが。どっから来るんだその信頼と自信。ダブルアイテム、いける。とげぞうにここへ。1位になんの恨みが。赤かったら強いのと赤くて微妙なやつ来た。キノコに救いはなかった。まあ適当に殴る当たるでしょ。ラッキーテルだし。当たらんだろ、ラッキーテルだし。2ラップ目、一応中間まで食い込めましたね。その2ラップ目最初のアイテムは増えた。逃れられんな。増え、これブロガゾーだよ。お前にはどう見えてるんだ。もうこれあれだな、裏で悪魔キノコ組織が手を引いてキノコ増し増し計画が遂行されてるな。このバカ丸出しの陰謀論。借金債出ろ、悪魔キノコ組織に立ち向かう。幻想に突っ込むな。どうしここで打たないと僕は信じるぞ。断念しろよ、座右の銘だろ。信じてたのに。取りよがりにな。まあこうなった場合にと取っといたキノコね。信じてねえじゃねえか。そんなことない、僕らは同志のはず。もう諦めろ、実際は敵同士だぞ。敵だわ。目が覚めたか。己以外はみんな敵。倒すべき障害なんだ。いや、冷めすぎだな。順位が10位。どうするんです隊長。僕は赤コーラでちょいとつついて、あとは様子見かな。え？それで勝てるの？確証はない。だがゼクが望むチャンスは上位メンバーによる潰し合いさ。記念レースという主題の中、勝利を強く欲するメンバーによる潰し合い、そして停滞した者たちを最後に抜かしきる寸法よ。言葉から戦略まで汚すぎる。何これ、新手のネガティブゾーン。ゼロ。どんな心境でもそこは変わらないんだな。いいぞ、もっと潰し合うのだ。もうすでにおめでたい気分が丸つぶれなんだが。やった、3位まで来たぜ。多重人格つら疑わしい切り替えっぷり。嫌だな、演技ですよ演技。闇落ち的な。俺が処理しなかったら本当にただつまらないバレ事だったからな。坂の低下パックンが出たり消えたり忙しいね。しかしきっちりお邪魔アイテムの排除はしてもらいますよ。タイムの。やめよう、道具危険を。まだだ、せめて2位、2位は譲らんぞ。ここで防御引ければ濃厚か。お願い、引いて。来た、よかったろ。2位もらったー。嘘だろう。あ、これって。ちょっと待って、嘘でしょ。ねえ、あの、うつれゆく駅。ねえ、何あのゴム兵、荒波方向から飛んできたんですけど。ゴム兵に愛されてんだろ。あゆえに災難だったね。結果はラッキーセブン。おそらくこの動画唯一の幸運要素。幸運ってなんだろう。さて、コースはどこになるでしょうか。コース選択してるあたり勝ちに来てんな。悪いか、主催者としてこれ以上みっともない姿は見せられないんですよ。今までの動画で散々見せている。ああ、あと一回動いてくれればな。まあいいや、今度こそ高順位叩き出してやるっす。ステージはディップブルー、F0のコースだな。F0といえばキャプテンファルコン、そしてそのスピードですよね。まあそうだな。しかもそれでいてタワーもありますから強いんですよね。ん？爆肉前、あれがやばい。よくノーノーと語れたな。最近全然スマブラ実況出してないくせにこいつ。エクセスハジュニア。なんてことをしてくれたんだ。スゴーデレーサーであるキャプテンファルコンに勝ち、自信をつけてからレースに挑もうかと。プレゼン中にレプレイ挟む根拠として弱すぎる。言われてみれば確かに。では諦めて。そうだ、早くマリカに戻せ。ようやくトップ1までカット。お前一回心停止しろ。ここまで来たら決着つくまで終われませんよ。どうでもいい決着のために大事なレースを踏みにじるな。早くしないとマリカを見に来た視聴者が。ん？え？左上にカウントが。視聴者様は数秒の辛抱です。あ、やばい。嫌な予感が。接近していったー。申し訳ございませんでした。さすが CF。しかし負けてしまった。自信どころか演技が悪いよ。気にするな、すでに演技よりももっと勝ったるものが悪化してるから。霊夢に至っては呆れて一言も喋ってないしな。
呆れた。おい。呆れすぎてバナナに突っ込んでともきさん巻き込んだわ。私が悪いの。はよはよ。ゴーム渡せ直せるけどそれだけじゃダメです。そう、ここで前方 100m を釣りにするアイテムが。来ません。突破の陣になれ。前方 100m より罪深いキノコ。モーレースのことよりどうやってキノコを殲滅するか考えた方が有利なんじゃないかな。これ以上この大事なプレゼンのない場所にするな。はい、キノコ炒めにするのはどうでしょう。あの出すな。え、キノコ使ってたら3位まで上がれたんですけど。え、もしかしてキノコって使えるアイテム。え、嘘、ありえない。お前の中のキノコの認識にバリすぎだろ。コーラに当たって6位転落。ならばブーメランの連続攻撃です。防御用に一発ぐらい残しとけよ。大丈夫と思える前向きな心を持つことが大事なんですよ。成果は伴わないがな。準備があかんよ。お願いします。ここでいいアイテム引けなかったらこの先行っていけない。人生戻る。お星様のお出まし、いつ使う。うん、なんとなくここで。やっぱセブンさんってすごいや。その一言をセブンさんは好きとして受け止めるとは思えない。このままだとまたまないゴールになっちゃう。そうはさせん。頼りきれん。前向きな心とは。僕の力が作動した。誤作動しやがった。マジか、この順位で嫌われる気もマジか。なんか楽天って後ろ向きな時に限って運がいい気がする。確かに、お前常日頃からネガティブに行った方が幸せになれんじゃねえの。考えるのに立つ幸せは嫌だ。しかし今はその幸せにすがりますよ。絶好の空気です。3位までってしかも食べ道まで。これがラッセルだと思うと目を逸らしたくなるな。これはいけるぞ。レース終盤にてことがうまく運び勢いづくラッキーてる。しかしこの勢いがこの後途切れることになる。その原因は何なのか。すでに画面の中にはそれらしき要素が複数確認される。一つずつ確認しながら見ていこう。まずは確認される中で最も危険なアイテムトゲゾウ。しかしこれには巻き込まれなかった。次に危険な赤コーラもトゲゾウ爆発と同時に消滅。結晶の隅はウォルキノの加速によってかき消された。では原因は一体。それはボンミスだった。いい加減黙れ。だからボンミスにこんな解説いらないんだよ。上等なんだよ。わかりやすい解説だったけどね。丁寧な解説も相まって余計に苦しいんだよ。しかしミスったせいで1位とかが開いたのも事実だがな。赤コーラよかった消えた。2位はいけそうですね。前からコーラが危ないな。もうもし当たったらどうしてくれるんですか。もしいらなかったな。また最後の最後で4位か。まあよしとしますか。ゴール寸前にアイテムを投げるプレイヤーは多いからな。注意が必要だ。4レースの半分終わったね。途中経過はどうかな。同率1位が3人も負けてられませんね。3レース目、幸運にも僕のマスで止まり希望のコースになりました。安心してくれ、現実はこうだ。どんな形であれ希望に満ちた希望のコースですよ。前の絶望を忘れのようで。そういえば大丈夫かな。心配無用、1位独走の退屈なレースにしてやりますよ。お前は後に後悔する。本当に見どころのない1位になってしまった。そっちの後悔とは予想外。今はそんなに差はないんだけどね。それはゴール近くでバナナ踏んでコーラ受けて雷ゴロゴロしたからであって、その前まではこんな差ができてましたからね。なぜこうなるまで放っておいたんだ。ウイルス扱いやねえ。ポイント大幅アップだね。順位はどうだろう。トップ3に食い込めた。勝てるぞ。勝ったその先に視聴者の笑顔はないぞ。しかし手を抜くわけにもいかない。全力で行かせてもらうぞ。たかが知れる全力のはずなのになんだこのおかんは。前の1万人記念の時も優勝しちゃってたし、もしかしたらあの悲劇を繰り返してはいけない。繰り返そう喜劇。というわけでコースはサンシャイン空港。お任せ選んだらこうなりました。その都度の感情がコース選択に出過ぎだな。これで決着です。よろしくお願いします。このグランプリのファイナルレースが今始まりました。スタートダッシュは良好。そして最初のアイテムボックスを今通過しました。ラッセルどうしたの急に。頭痛いの。ならば永遠と普通に悩まされてほしいものだな。と言っても同然レース目の不謹慎な行為の生産のつもりじゃねか。まあそれもありますがね。真面目に実況すれば神様が氷に1位取らせてくれたりとか。えへへ。神様ここに戦中の的が。最初は赤コーラ、お次は再び赤コーラ。しかしバナナで守られているため今使っても意味ないですね。緑コーラがマンゴーさんに当たらなかったですね。お前なら当たってただろうな。私も思った。僕も思った。はい満場一致。今更ですが現在トップはマンゴーさん。あれ元から3ついてるからこれがトヨギステになるのかな。かといって3つけた人インドを放出させる名称になっちまうが、参加者の方の名前をネタにするのはいけないと思うよ。跳ね上がったな畜生。でもそのおかげで赤コーラ2個目ゲットできましたよ。どう考えても今のトークとインバセイゼロだろ。結局真面目な実況はバー2ラップ目だよ。ここから赤コーラでじわじわと追い詰めますよ。ぐせへ。今だけに肉に注ぐトゲゾウが来ればいいのに。まず一発、これは防がれるでしょうね。ここのアイテムは何かな。性格の悪さが画面全体ににじみ出ているな。もう一発、防げるものなら防いでみなさい。どれどれ、防がれたなこれ。ならばここで再び赤コーラを引いて今度は連続攻撃です。行く前に全部いっちゃってるケイクラブ建築。え、ラッセル本当にどうしたの。熱でもあるの。トントローノー。あと商売を用意しろ。心に響かない優しさ定期。僕だってたまには思い通りになるよ。ラッキーてるな面なし。たまに運がいいってそれ普通なんじゃ。言うな。ほぼ全部いっちゃってたけどな。クラウダイ2連弾赤コーラ、これは防ぎきれない。そろそろか。うん、おう、これもまたヒットならず。嘘だろ。あの黄金のボディには攻撃が通用しないとでも言うのか。アイテムの意味。この僕の幸運をもってしても1位になれないというのか。ラッセルの意味。この時だった3ラップ目。いけ頼む。ここも赤コーラ投げて当たらなかったら僕の面目が立たない。安心しろ、お前に保つ面目はない。やっと当たった。さらにファイアで追い打ち。あの搬送装置の低下ファイアボールに元に外れたんですが、
見習いあれが幸運ってものだ。でもこのまま行けば1位、そして優勝だよ。そうです、このまま逃げ切れば繰り返される悲劇です。こいつらは5位セールが現在ラッセルのポイントは30、対してマンゴーさんのポイントは34、そして1位ゴールの際にもらえるポイントは15、次に2位のもらえるポイントは12、その差は3。仮にこのままゴールしてもポイントが足りず優勝できないわけだが、黙っておくか。まあそうだな。うん、いや待てよ、確か僕のポイントが今30でマンゴーさんのポイントが。その説明はもうしたからせんでいい。え、今はレースに集中だよ。雑念をぶっ潰すんだよ。雑念かわいとす。な、このイカマシュマロバナナ返せ。はいどうぞ。あら親切にどうも。そんなのん気に入ってる場合ではないと思うが。そうですよ、今ので後ろとの差がかなり縮まったんじゃ。どうやら僕はここまでのようだな。1万人を経ても変わらぬダニのね。2位になっちゃった。しかもアイテムしょぼい。もうダメだ、スピード勝てない。アイテム使えない。おまけに運もないんだぞ。仮にもラッキーテルが運用とおまけ扱いするな。あれ今逃げた誰かが。これが僕の幸運ですよ。ごめん、ちょっと見えちゃいけないものがちょっと見えた気がする。ちょっとの回数がちょっとじゃないな。諦めないで、諦めなければきっといつか勝てるよ。それ少なくとも今この時を諦めた発言だろ。後編集者チートで止めてても仕方ありません。再開します。心配せんでもお前の理想通りになるがな。それを言うなら予想でしょ。行きますよ、高能動員でもなれ。あら、極めて見苦しいラストだった。その場で止まるかと思ったらそのままゴールした。爆発やコーラはともかく、バナナの皮やブーメランなどは被弾をスリップするからな。よかった、またゴール寸前被弾で台無しになるところでした。流れ的にそうなるべきだったんじゃないだろうか。このグランプリも終わっちゃったね。ついに結果発表です。優勝です。ラッセル優勝おめでとう。ありがとう霊夢。勝ち試合ばっか動画貸しやがって。ありがとうマリサ。褒めてねえけど。それでは、勝って後味もいいことです。視聴はここまで。皆さん、ここまでのご視聴、ありがとうございました。最初のグランプリはなんとか優勝できたけど、続くグランプリ2回戦は4位と微妙な結果に。しかし3回戦チーム戦ではポイントで最も貢献する形で見事勝利を勝ち取る。そんな中始まったグランプリ最後の戦い、ルールは 200cc、 順位は2位、ほう、順位と続き総合順位4位の状態でファイナルレースに突入。このレースで1位になれば優勝の可能性が十分にある。そして現在の順位は2位。果たして僕は順位の優勝の美を飾ることができるのか。解説ご苦労さん。解説疲れる。こういうのマリサの方が賞に合ってるし、やってほしかったよ。お前の頼みとあれば喜んで拒否するぜ。じゃあこの再レイムでもよかったよ。それも無理だ、あいつグランプリ3回戦は300円に負けた。そんなのね、ならもうあいつでいいよ。最初のグランプリ2レース目の天の声、得体も知れない何かにすがってまで楽したいか。お前はなんか定番になりつつあるファイアボール神回避。あ、抜けた。はい、おいおいマジかよ。視聴者の皆様、これで確信したことでしょう。僕がラッキーテルであることを。なんだこれ、悪夢か。いや、やっぱり僕には隠された幸運が眠ってるわけですね。隠されている上に眠ってる幸運って誇示できるものか。しかし事実、最後の最後で1位を取れたわけですよ。まだこれで優勝と決まったわけではないがな。そうですね、だから早く結果発表が見たいです。あれ、全員ゴール通過したはずなのに次に進みませんね。かといってこのレースに周回遅れした方はいなかったはずだが。だとするとさ、この遅延って原因なんなんだろうね。この場合はやはりあれか。いやしかし最後の最後でまさかな。嘘でしょ、大丈夫だよね、問題ないよね。お前が言うとどんどんうさんくさくなるぞ。きっと大丈夫だ。ホラーのゴールを抜けたあたりで結果発表が始まるんだよきっと。さあ、ほや。